絶対ならねえよ。もういいだろ、こんなクソみたいなオープニング。いつも言ってるけど、もういいだろ。もう毎回ネタ切れ起こしてんのよ。動画を撮るために今日オープニング何しよっかなみたいな、こんなくだらないオープニングのためにめちゃめちゃ時間をかけてさ。はい、それじゃあ本編入っていきましょう。どうも、ブヒキングです。今日もトロールコースコスパリをやっていきますか。で、今日のトロールコース、トロール制作者ユートさんからいただきました。これね、バグを使ってるらしくて、僕がダウンロードしたら速攻消したらしいんだよね。で、コース名はウェルカムトゥーザバギーメイジって言うんだけど、ようこそバグの迷路へっていうことだと思うんだよね。そんで説明文も凝ってるよな。いやー、もういつぶりでしょうね、ここに人が来るなんて。驚きましたよ。迷宮にようこそ。ではあなたにもとっておきの驚き受け取っていただきましょうかって書いてるんだけど、なんと中二病心をくすぐられるね。中二病じゃないけど。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 0.00%。 そんで最近申し訳ない、こうやってコースをもらってるのに開幕からあのクソなのを見えるでしょ。あれで見なくなる人結構いると思うんだよな。あっ、開幕犬犬。なんだ開幕犬犬って。開幕ワンワンって言いにくかったからさ、開幕犬犬の方が良かったかなと思って行ったんだけど、このドクロリート、またなんか変なバグが来そうな予感がするけど。いや、面白い面白い、こういうのめちゃめちゃ待ってた。バグ大好き人間としてはたまんないね。なんかさ、バグのコースってお化け屋敷に来た感覚とちょっとだけ似てるんだよな。ドキドキが止まんないっていうか、何が来るかマジで分かんないもんね。じゃあここはどうすんだ、来るね、ジャンプだ、ボケー。え、おかしくない、こんなところまでボム兵の爆発って届いたっけ。まあいいや、一旦下降りて右足か右足か。いや、面白いじゃねえか、制作者さんよ。いや、初めて見たよ、あんなバグ。ドッスンと僕の立ち位置変わらなかった。なんかドッスンの左側に行ったよな。じゃあどうすればいいんだろう、一旦右行って僕は何もしないでいいの。何このワープ、めちゃめちゃすごいな。そしてここは P スイッチを一旦右で押そうか、右側で押す、 OK。 いや、ブーブー言われたけど大丈夫、これ渡ってっていいんじゃない。そんなのわかるか。じゃあ僕どうすればいいの、これ P スイッチ踏まなかったらいけないんだよ。なんで浮いてんだよ。おすごいバグだな、これ。おちゃんと降りれる？あ、降りれるんだね。ゆっくりこう、あぶねえ。なんかここだけ隙間があったんだよな。しかもコインも取れてねえし、もうめちゃめちゃだな、本当にこのコース。じゃあこの上のブロッカーすり抜けるとか、あ、そういうことはなさそうだね。じゃあここはそこだ。もうね、こんなコースばっかりやってたら普通のコースじゃ物足りなくなっちゃうじゃんか。もうその考えがちょっとエム気質があるんだろうな。今なんかすり抜けなかった。じゃあ左でいいのか。この場所で僕は待機しておく。鉄球をこれでかわせないで、上のここの辺に追ってみようか。右端に叩いて右端に追ってみる。絶対に来るなよ鉄球。じゃあ右下、この場所だったら鉄球をかわせる、オッケー。いや、わかんねえな、あの鉄球だけで相当苦戦したよ。じゃあここは上に行っていいのかい。ダメな予感がするけど、じゃあ左の50コインの方まで行ってみるか。ドッスンはこっち見てんな。じゃあジャンプしてすぐ右に逃げる。何も来ませんよ。みんな壊れちゃう。バグコースに対抗するにはな、自分がそれ以上バグればいいんだ。この場所だったら大丈夫だろ。オーケーオーケーオーケー。そしてこの土管に入っていく。今下のブロックも壊れそうだったけどね、右を失敗でしょうね。でしょうねじゃねえんだよ。こんなにさ、たくさんのアイディアとバグとギミックがあるトロールコースだったらさ、僕も今日一発マリオしなくていいんじゃないかなと思う。何が来る、うーんな。シンプルでいいね。なんか今のすごい悔しいわ、引っかかったの。絶対ここなんか起きると思ったよな。じゃあ普通にジャンプしてよかったのか。まあ、バグが起きそうと思って何もしないって、何これ、なんかボーって言ってるけど、これ実は左にありますみたいな、そんなことはないよな。ボーって鳴ってる時に行ってみるか。え、何何今の、どうすりゃよかった、何もしないでよかったね。ここはサービスステージみたいな感じか。また鉄球か。コインのとこ信用してみる、コインのとこ信用してみる。何も来るなよ。あれ、何もなんない。あ、左の鉄球落とせってこと、なんか急に来るとか。
落ちた瞬間すぐ右。ミュートさん見てるか、あなたは僕がチャンネル登録数がそんなに多くない頃から見てくれてましたけど、こんなにコースを作るの上手くなかったよな。めちゃめちゃ上手くなってる。すごいな、人の成長っていうのは。僕は成長ゼロみたいだね。ごめんごめん、ちょっと言い直させて。今の言い方が悪かったね。最初からね、ユウトさんでトロールコース作るのすごい上手かったんだけど、今の方がとてつもなく上手いってことね。そしてチェックポイント1って書いてるけど、あのドアに入らない。そして僕は一旦何もしないで見る。チェックポイントはここにあんの？あのリンクのところがすげえ怪しいけど、え、これドアに入っていいのかな。チェックポイント1はあった、やった。めちゃめちゃ嬉しいぜ。何をしてくるだ、なんか急に襲ってくるとかそんなことはありそうだけど、何をしてくるだよ。素直にあのドアに入らせてくれればいいんだ。オッケーオッケー。やべ、チェックポイントめちゃめちゃ嬉しいね。なんだお前。これブーブー倒していいのかな。ちょっと倒してみる。あれ、やられない。あ、やられた。灰が飛んでったね。まあ、ふまきら誰か振っといてください。じゃあここはジャンプして、お、ていうかさっきから何も来ないね。さあ、チェックポイント1を取ったんだけど、こっから何か変わってないかと思ったら、めちゃめちゃ降ってきたね、今さかなが。絶対何か変わってるんじゃないの。普通にこのドア入っていい。あ、入っていいな。っていうことはさっきと違うパターンは何もない感じ。じゃあこのまま痛い。あっあっあっ、さっきと違うやんかー。マイク汚っ。普通に声に出てしまった、ごめんね。マイクに一日で飼ってるてんちゃんの毛がビシッとしててさ、これちゃんと声届くんかな。左行って一旦右行こうか。そして、あ、危なくない、大丈夫、これ隠しブロックない。あ、なさそうだね。じゃあ上のバニーに乗っていくよ。オッケーオッケー。そして今度こそ左に行けるんかな。早いですわ。ジャンプした瞬間すぐ左を失敗。オッケー、これで間に合ったね。さあ次はどんなバグを持ってくるんだい。ジャンプしてていいのか。あれ、このパウは、このパウ叩けってこと。あ、まあまあ下から行けそうだな。え、このパウは、あ、やっぱ叩けないね。成敗されたのはブンブンでござるよ。僕はまだ成敗されてないでござるよ。これはなんだ、大丈夫。じゃあ次はこれを叩いた瞬間右に逃げるよ。絶対なんか出てくる。オーケーオーケー。あー、成敗されるでござる。おかしいやろこれも。なんでこんなところからブラパが出てくんの。ドカンとかないよな。え、また出てくる、もしかして。面白すぎるこれは。なんだお前。降りるからの何もしないでよかったよな。そして右に行ってこのドアに入れっていうことか。チェックポイント2は、なんかこっちも違うみたいな流れてるな。そういえばさ、今日新体験が1個あるって聞いてたんだよね、この生産者さんから。え、新体験どこ。え、めちゃめちゃ楽しみなんだけど。逆に新体験を引けなかったら僕の勝ちでいいから、制作者さんさ。じゃあここは青のどこ。なんかチェックポイント1って書いてない。え、これ何。え、あ、オンオフすればいいのか。そして青い土管の方に入れっていう感じね。あー、なるほど、これめちゃめちゃうまいな。え、チェックポイントまた1じゃないこれ。土管が、あ、土管があるとかじゃねえな。あ、またね、なんかずっとピース位置が鳴ってるから、こっから何か変わってるっていうことなんじゃない。戻れみたいな。ジージー、絶対そんなはずない。チェックポイント2はどこだ。今のところがチェックポイント2なんかな。実はチェック、はぁしか出ないんだけど。いえ、なになに今の。あ、なんかピースイッチが鳴った。あ、もう一回あっちに行かせてくれると、そういうことですか。え、マジで今のわかんないね。どこにマリオ消えたんだろうね。右押し一般、右押し一般で魚をかわす。そしてここ上に行っていいのか、下が開くとか、そういうことはないね。で、チェックポイント1はてな。うわー、バグらせてくるね。もうわけわかんないもん、僕。リアル。ここはなんだ。何もしなかったら下のボム兵が爆発してくれるっていうことなんじゃない。そんでそのまま下の方に行けるみたいな、多分そういうことだと思うんだけど。チェックポイント 1? いや全然わかんねえ。え、どうすればいいんだろうこっから。あ、はいはい、分かったかもしんない。これでさ、もう一回さっきのゴールポールのところに戻ればいいんじゃない。多分そういうことだと思うんだよな。こっから多分何も変わってないと思う。なんでそこまで何もなかったらカットするね。さあ何事もなく戻ってこれたね。で、この土管から出て右上のドアがあるじゃん。このドアに入ればさっきの GG の部屋の前だと思うんだよね。
なんで違うのよ今度は。なあ、どうなってんの。これさ、コース名に書いてあった通りマジで迷路だな。なんか次は鉄球出てきてるし。で、あの鉄球、あ、こっちの部屋にまた行けってこと。じゃあさっき魚が出てきたよね。右押し場、右押し場。そこにゴールがあって、うわ悔しい。いや、ここなんか新体験っぽくない、さっき言ってた。どうやってやられないの。邪魔くせえな、この球。この球を越えていけみたいな。で、レミに当たればいいってこと。いや、全然余裕じゃんけん。知りたい救命士を食べるな。分かった分かった、みんなもうゴールできると思うよ。じゃあここの扉に入って右押しっぱすんなってことだったよね。多分それでゴール、やったいや、本当にすっごい楽しいバックコースだったね。コース提供ありがとうございました。また作ってください。はい、それじゃあ次のコースはこのコース、スーパーマリオブラザーズ3 1-1 のバッドウィズアツイストということで、このコースね、スーパーマリオブラザーズ3の 1-1 を完全再現してるものっぽいんだけど、で、なんでこんなにクリア率が低いのかなって詳しく見るを見てみたんだよね。そしたらドッスンを大量に設置してるっぽいんだよね。ってことはドッスンを避けまくるマリオ3の 1-1 だと思うんですよ。いや、これは楽しそうだなと思って、それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 0.14%。 いや、マジとんでもないドッスンの量がいたのよ。マジビビるよ。多分開始した瞬間いろんなドッスンが襲ってくるんじゃないかな。まあ全然想定外だね。じゃあ開始早々左に逃げてみようか。それでドッスンは避けれる。じゃあどのタイミングで右に行けばいいんだろうな。右のドッスンを落とす。そしてこのドッスン上がった瞬間右に行く。ブブー、左きついね。開始早々右行けないかな。あー、なんか行けそうだね。これさ、右のハテナブロックがあるじゃん。ここアイテムとか入ってないのかな。左と右はない。上の2つだよね。上の2つアイテムあったらぜひ欲しいんだけど、左の方絶対取れないと思うんだよな。右の方調べてみようか。ここアイテムは、え、頼むドッスン邪魔しないで。いや、キノコあんじゃん。あ、これ熱いね。そしてこっから、いやー、どうしよう、もうタイムがないからさ、右にジャンプしたら邪魔くせえあいつら。まあまあ、あそこにキノコがあるっていうのが分かっただけめちゃめちゃでかいね。と言ってもよ、それでもクリア率が 0.4% だったっけ、違う 0.14% だもんな。相当難しいんじゃない。アイテムありきでそのクリア率はやばいと思う。じゃあここ、いや、もったいねー、あそこ当たりたくなかったな。このキノコ大事にしていこう。絶対当たりたくないんだけど、上のドッスンを落としておいて、おー、なんかいい感じに連れてってくれてるね。くっそー、もうゴリ押しでいこう、ゴリ押しで。こっから、いや、一旦落ち着ける感じか。そしてこの右のハテナは、じゃあここは一旦ジャンプしてこのハテナの下に隠れておく。いいね、このハテナいいところを設置してくれてんじゃないか。そんでこのまま右に行こうか。しゃがむ、オッケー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 、なかなかいい感じなんじゃない。で、ここもしゃがむ、いや、もうこのままゴリ押しで行こう。くっ、何を襲ってくるんだ、なかなかいけねえんだ。左下に葉っぱ出てきたよね。あそこに葉っぱがあるのはめっちゃありがてえ。さっきどうやって行ったっけ忘れたんだけどとりあえずどっかで当たってゴリ押ししまくったでしょ。で、しゃがんでたら意外と大丈夫みたいな。あー、ここで当たったのか。で、ゴリ押ししまくって、葉っぱどこ。あー、ここに葉っぱがあるのか。オーケー、了解了解。ちゃんと着々とゴールに近づいてきてるっていうのが気持ちいいね。やばい、まずこれは当たるんじゃないの。なんかうまい具合にかわせてんだ。わっはー、次こそ絶対に乗るよ。見てて、白のブロックに乗って何もしなかったり、そういうことだろう。おしおしおし。で、ここで、なるほどね、上のドッスンが出してくれるっていうわけか。いい仕事するんじゃねえか。そんでこっからどうすればいいんだろうね。いや、ドッスンどう襲ってくるか分かんないからな。ここはバッファージャンプで右に行こうか。時間がない。一旦左に来た時にこう、くっそあいつ言うのか。ゴリ押しでいけない。頼む、このままゴリ押しで。 B スイッチはいらないよ。キャッ、以上やじゃー。いや、でもね、あの葉っぱを取るまでのルートは確定したから、それが分かっただけでもめちゃめちゃ楽だね。そして相当上手くなってるから、見てて。ここは一旦ドッスン上げてもらう。そんでジャンプして、こう一旦ね、このハテナブロックの下に折っておく。そんでここも、あんじゃねえんだよ。ここはふざけていいコースじゃないぞ、ピオキング。相当難しいんだからな、このコース。さっきね、ちょっとミスってしまったけど、もう一回見てて。じゃあドッスン上げるでしょ。そんでここはハテナブロックの下に折って、右のドッスンさっき落とし忘れた。あのドッスン落としたら右にダッシュしてしゃがむ。で、ここはチョビちゃん。そしたらさっきのゴリ押しして、こっからね、白い場所まで行けると思うんだよな。頼む、行ってくれ。オッケーオッケーオッケー。
そしてこっから葉っぱ取ってどうすればいいかなんだけど、さっきさ右のドッスンがあるじゃん、あれ落ちてきたよな、あれ当たらないようにしていけないかな、ちょっと勢いつけて行ってみていい、こう、惜しい、なんかいけそうな気がするんだけど、でこっから、あ、なんかゴリ押しでこっからもういけないかな、いけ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 、そのままゴールまで、やったー、やー悔しいよ、マジでもうやめる、もうこの石芸やめるわ、よし、ここまで戻ってくるのにも一苦労だよ、マジで、いや、ここ当たってしまうな、あそこ当たらなかったらめちゃめちゃ熱いんだけど、いやでも、さっき覚えたもんね、こっからゴリ押しして、どうすればいい、どうすればいい、くっ、いや、いけるいける、やったー、やったー、やっためっちゃめちゃ難しかったこのコース、いやでもその分クリアした時の喜びが半端ないで、ぜひ皆さんも一回やってみない方がいいですねこれどうもご視聴ありがとうございました。この動画が良ければグッドボタン、そしてリオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。